と一緒に。入ってる入ってる。大丈夫。これムービー。ムービーでやってます。もうYouTube で行きますから。モメカフェとお店の名前なんです。ラ・コルニーチェ。あ、もうちょっと大きい声でお願いします。ショップカードをお渡ししますので。もうちょっと大きい声でお願いします。ラ・コルニーチェ。あ、オッケー。じゃあラコルニーチェで。それは自分が迎えてない。はい。